はい、今日で終わりにしますよ、もう。はい。今日でも終わりにするんで、皆さん作り上げてください。特にヨッシーの、最終拠点、ここですね。ここはもう早急に完成させましょう。このヨッシー砦の絵の入り方がないような気がするんですけど、皆さん大丈夫ですか？ってことは、ちょ、注目注目。これ、ここのね、階段ね、直接ヨッシー砦の中に繋げた方が俺はいいと思うよ。直接ここをヨッシー砦の中に繋げた方がいいと思います。はい、はい、注目です。ここ掘ってった方がいいよ。おい、暇な人ちょっとここ来た方がいいと思う。これでいいのか？ヨッシー砦の中は、繋がる道って。ここでいいんだったらいいんだけど、こっから本部に直行できるから、ここはじゃあ封鎖しとかなきゃいけないのか。ここヨッシー待機場所予定。あ、こっちがヨッシー待機場所予定なんだ。あ、ね、ここがもう、ヨッシーの最後周避難場でいいの？え？今回のルール的には、その、最後のリスポーン地点が壊れた時点で、最後のエリトラが壊れたらヨッシーが死ぬ、ヨッシーをあと殺せば OK っていうルールにするから、それまではヨッシー死んでも大丈夫っていうルールにする予定なの。ヨッシーは最後だけあそこに逃げ込めば大丈夫。それまでは死にまくって大丈夫なはず。おさらいすると、まず、攻め側は、上の気球スタートなのね。船スタートで、で、船から飛び降りるのが攻め側で、これ飛び降ります。で、飛び降りて、最初にエリトラが空いてる場所が、ここなんだね、ここ。ここと、そこが空いてて、で、この中を通っていって、たら、ここのエリトラがまず開きます。ここのエリトラ開きました。そしたらこう2階に行けるようになります。で、2階行きました。で、この2階のエリトラを開けた時点で、これ難しいかもしんないんだけど、ちょっとコマンド的に難しいかもしんないんだけど、スポーン地点変えたりしてほしい。難しいか。例えばこの、ここが開いた時点で、スポーン地点が、第2階層の一番奥になる。開く前は第1階層の、まぁ、ちょっと、金閣分かりやすいようにあれするわ。にゃん吉法は、これで大丈夫なの？まあ、強化してもいいよ、別に。差は軽いし。よし、これ消したがってる、これ。緑は消したがってる、これ。これ、緑よしは消したがってる、ね。ラブホももうちょっとこれかっこよくするか。ちょっとラブホかっこよくしようぜ。ラブホこれ石ブロックに置き換えよ、これ。なんだ、太古のラブホにしよう。ちょっとなんか、要塞感がないわ、ここ。ちょっと荒れたラブホにしよう。なんか廃墟の中にありそうな感じのイメージで。おぉ、なんかラブホかっこよく作り変わっていく。おぉ、いいっすねー。おい、なんかまた汚染水漏れてきてんぞ。あ、これ漏らしたのか、わざと汚染水。いいね。これ上のオブジェもちょっと工夫してみようか。せっかくだし。この H ラブもちょっと、なんかちょっと壊れかけの感じにしよう。いいっすね。ああ、いいっすね。良くなりましたね。劇的ビフォーアフターですよ。横もこれ覆っちゃおうぜ。横も覆ったぞ。休憩ない。原型が感じられなくなったが、まあそこはご愛嬌ということで。で、H 壊しすぎじゃね。もう少し確かに。でも H、でもちょっと欠けてるだけだ。もういいじゃん。ラブ、あのラブホがこんなことになるなんて。ベッドもちょっとまがまがしい感じにしよう。なんか、火とか焚いちゃってさ。こんな感じでインとちゃう。おー、いいね。生きてきたね、ラブホは。なんか、これぞ最終要塞のなんか、が誇る大砲って感じになってきたな。あとはちょっと、外見を整えたいところ。今回のポイントはちょっと錆びれた感じだから、ちょっとダメージ加工入れてほしいかな。ダメージ加工。裏道みたいなのってもうないよね。裏道はもうちょっと、なしにしてほしい。ここヨッシー待機場所予定。ここヨッシーの、ここヨッシーの最後の場所なんだ。ラストここでしょ。技名、入り口がなんかなるやつ。ヨッシーとリと0319以外は触らないで。だって。これあれだね。
にゃん口砲がどれだけの威力を発揮するか試験運転したいね。どれぐらいエリトラちゃんと撃墜できるのか。逆にエリトラ絶対許さないまでになってないのな、なんそれにゃん口大丈夫かな。まあ重くなんない、多分一個だけだったら重くなんないとは思うけど。空中戦艦が燃えてる。あれは基地、おい燃やしてんじゃねえよ。でもこれ大丈夫だよ、燃え広がないよね、これ燃えないよ。ニャン吉くん、ニャン吉くん撃墜する気か、それもしかして対空砲で。すげえなぁ、ニャン吉は撃墜まで考えてんのか、これ敵の要塞の。これ消せなくても大丈夫でしょ、勝手に消えていくでしょ。すごいなぁ、今回のニャン吉砲は期待できそうだね。今までのやわなニャン吉砲じゃない、ね、だいぶ完成まで近づいてきたね。もうそろそろ、ちょっとニャン吉砲がステンバイできたら、ニャン吉君教えてください。ニャン吉砲ちょっと、ニャン吉砲の試験実験をして、それが終わったら、まあ、最終段階に入るので、まあ、暇な人はちょっと外見的な、こう、装飾的なところをやってほしいかな。ちょっと装飾甘かったりするし。これかっこいいね。この気球いいっすね。素敵ですわ。あ、いいね。こういう装飾ですよ。こういうところですよ。こういうのができる人か、こういうのができない人かで、将来仕事ができる、できない変わってくるから。こういうのですよ、こういうの。こういう仕事ですよ。そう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 。こういうとこっすよね、やっぱり。これ、ラブホに入る人って誰なの？これ、ラブホってこれ、誰か入る必要あるのか？ラブホの内装ってなんか意味のあるものになってるのか、ちゃんとこれ。ちょっと内見させてくれ、ラブホの中。これって君が常駐する気なのか、これは。特に不要な気がするが。ラブホ不要説ないか、これ。大丈夫？じゃあ行きますよ。カウントダウンしまーす。はい。10、9、8、7、6、5、4、3、2、1。はい。降下開始でーす。え？ニャン吉砲が火吹かないな。うわー！マジか。結構食らってるな。後で報告してもらわないと。うわー、すげえ！対空砲が食らってんのか、これ全然食らってはなさそうだな。ヤンキショーまた見かけ倒し説、ヤンキショー見かけ倒しの可能性出てきてるね、ちょっと。はい、報告。あ、でも一応何人か死んでるのか。見た感じだとTNK で死んだ人もいるのか。あ、割と死んではいるか。腕のこの、なんか燃えてるので、これ結構、食らってんじゃないの。ポイント。ちょ、にゃん吉くん、これ、ちょっとまあ、減らした方がいいかもね。